さん、こんにちは。オールドビスキー博士です。今日も楽しく分数問題を解いてまいりましょう。今回は坂上お忍びさんに解いていただきます。どうも、坂上です。パクゾー君も連れてきました。頑張るぞ。数分するぞ。分母を合わせるぞ。 41×5×271 は難しいよね。だけどさ、俺に解けないわけないから、ちょっと俺偏屈だから、これかけるこれ、ちょっとやってみます。計算したらこんな数字になった。大丈夫？これかけるこれでこれになった。やっぱ俺のやり方正しいね。しかもこれとこれをかけたらもう答えが出るわけだから。5。これが分母だね。よし、ここを出すぞ。ということは、これかけるこれかけるこれ。だから、になるよね。で、ここを出すには1だから、これは簡単だよね。1111111だよね。で、ここを出すには、これかけるこれかけるこれ。これかけるこれかけるこれだから、これも簡単だよね。もう計算すればいいだけなんだからね。わかる？こうなる。で、あとこれを計算するだけでいいんだよね。これは引けないから、これとこれをまず出して、そっから引いてみよう。そしたらこうなるよね。計算したら4444これになったよね。ということは5555555分の4444、これが答えになったけど、合ってるのかな。先生、正解です。やったー、やったぞー、わー、やったやったー。忍びさん、はい、何か気づきませんか？いや、何にも気づかない。あれ、ちょっと待って、これ5と4は揃ってるのは分かりましたけど、5が5個で4が4つ。算数って面白い。